Podcast En Voyage。皆さんこんにちは。オンボヤージュへようこそ。この番組ではヨーロッパで過ごした20年の暮らしを振り返りながら、日常の一コマ、四季折々のエピソードをお話しします。今から20年前、ドイツで暮らし始めたばかりの頃、本当にたくさんの初めてを経験しました。今日はその中から初めてドイツのスーパーで買い物をした時のお話です。言葉もわからず、勝手も違う、わからないことだらけでキョロキョロ挙動不審な自分がいました。まず、スーパーの入り口で立ちはだかったのがカート問題です。入り口に置いてあるカートは日本のスーパーの倍ほどの大きさが基本。そのカートを取ろうと引っ張ると動きません。よく見ると前のカートと鎖でつながっていてびっくりしました。取っ手のところには貯金箱の口のような場所があり、そこにコインを入れると鎖が外れる仕組み。返却するとまたコインが戻ってきます。その場で立ち尽くし、他のお客さんの行動を必死に観察して、ようやくその仕組みを理解しました。その後2回目の買い物の時、知ってますよと言わんばかりにドヤ顔でコインを入れたことを覚えています。さて、カート問題をクリアして、次は野菜や果物などの生鮮コーナーです。ここにもなかなかの落とし穴がありました。ドイツのスーパーでは生鮮品の購入方法が店によって違います。大きな袋で1キロ、2キロ単位で売られているところもあれば、自分で必要な分だけ買う量り売りのスーパーもあります。さらにこの量り売りにも2種類あって、レジで測るパターンと野菜コーナーにある機械で自分で測るパターンがあります。自分で測る場合は、例えばトマト1キロいくらいくらという表示の横に番号があり、トマトを量りに乗せて番号を入力すると値段の書かれたシールが出てくる仕組みです。これを知らないと大変なことになります。測り忘れてレジに行くと、レジ係の人に一言、測ってきてくださいと言われます。生鮮コーナーはだいたい入り口付近、つまりかなりの距離を戻ることになります。後ろには長い列、待っている人たちのあの視線、これはかなり気をつけなければいけない事項です。さて、次に立ちはだかる壁は想像と違うパッケージ問題です。例えば生クリーム。日本では牛乳パックを低くしたような紙パックのイメージがありますよね。その記憶を頼りに乳製品売り場をくまなく探します。ありません。場所が違うのかもと何度探しても見つかりません。実はドイツの生クリームはプラスチックの丸い円柱容器にアルミの蓋というのが一般的です。つまりヨーグルトと全く同じ見た目で売られています。完全にヨーグルトだと思い込み、その前を何度も素通りしていました。しかもこの容器、蓋が破けやすい。扱いを間違えると袋の中が大惨事になります。その他の失敗として忘れられないのがブッターミルヒという飲み物です。牛乳と同じエリアに置かれていて、名前にもミルヒ、ミルクと入っています。普通の牛乳だと思って買いました。でも実際はバターを作る過程でできる発酵飲料、飲むヨーグルトに近い味です。牛乳だと思って飲んだその時の衝撃は、昔父がコーラの容器にそばつゆを入れていて、コーラだと思って飲んだ時の衝撃に匹敵します。ドイツのスーパーでもう一つ大切なのが、商品の状態を必ず確認することです。卵は割れていないか、賞味期限は切れていないか、生鮮食品は傷んでいないか。日本では考えにくいですが、ドイツでは賞味期限切れやカビの生えた商品がそのまま並んでいることもあります。後から返品はできますが、
とっても面倒なので購入前のチェックは必須です。さて、日本でもすっかり定着したエコバッグ。2005年当時のドイツではすでにマイバッグ持参が当たり前でした。店内でそのままマイバッグに商品を入れていく人も少なくありません。最初の頃はなんだか悪いことをしている気分でそわそわしてしまいました。レジではベルトコンベヤの上に商品をすべて置き、バッグやカートが空かどうか必ず確認されます。ここで問題になるのが、すでに購入済みの商品を持っている場合、レシートで証明できないと、もう一度支払ってくださいと言われます。それを知らず、警備員さんがそばで待機する中、30分ほどレシートを探し続けたこともありました。それ以来必ずレシートを保管するようにしています。そしてレジ。ものすごいスピードで商品がスキャンされ、反対側にどんどん溜まっていきます。ここで発動するのが、私の中の和の精神、周りに迷惑をかけてはいけないと勝手に自分を追い込みます。急いで袋詰めをしていた結果、生クリームを下に入れてしまい、袋の中がクリームの洪水になったこともありました。でも考えてみると、焦っているのは他でもない自分自身。周りの人は気にしていません。皆それぞれのペースで支払いを済ませていきます。とはいえ、前の人がゆっくり袋詰めをして、おもむろに財布を出して、さらにゆっくり支払いをしていると、ちょっとイライラしてしまう自分がいます。何年経っても奥深くに染みついた他者への配慮圧を感じずにはいられません。スーパーでも忍耐の訓練ができます。さて次はドイツ特有のシステムデポジット制プファントです。ペットボトルや瓶には購入時にデポジットが加算されます。空き容器を回収機に戻すと1本およそ45円ほどが返ってきます。週末になると溜め込んだボトルを返す人たちで長い列ができます。留学したての頃、スーパーで買い物をすること自体が大冒険でした。馴染みの商品でも表記が違います。例えば小麦粉。日本では薄力粉、中力粉、強力粉ですが、ドイツではミネラル含有量によるタイプ405、550などの番号表記です。親切な先人の方々が作ってくれた対応表を頼りに買っています。さて最近では普通のスーパーにも豆腐や白菜、椎茸などが並ぶようになりました。おにぎりも見かけます。私はまだ勇気が出ず試せていません。ドイツのスーパーでおにぎりを買って食べたことがある方、ぜひ感想を教えてください。その他の日本の食材などはアジアンショップで手に入るものもあります。ですが品揃えには限りがありますし、お値段も倍ぐらいします。なので日本に一時帰国すると、私にとってスーパーはまるでワンダーランドです。普段買えない食材に目がランランとして、必ず店内を最低3周してしまいます。そして毎回衝動買い、帰りの荷造りは取捨選択という名の苦行になります。スーパーによっても品揃えが違うように、ドイツでも場所やお店によって陳列されている商品は様々です。スーパーを通してその土地の文化に触れられるのがいいですよね。この番組では皆さんからのお便りをお待ちしています。皆さんのスーパーの思い出やエピソードがあればぜひ教えてください。お便りはキャプションのリンクから、あるいはインスタグラムのメッセージで受け付けています。今日も最後まで聞いてくださりありがとうございました。En voyage、フランス語で旅の途中、人生という長い旅、まだまだ続きます。それではまた次回。お相手は千雪でした。